韓流ドラマを超えた最強の悪女。夫に巨額の保険金をかけ妻が企てたのは洗脳殺人。昨年9月、この恐るべき女の裁判が行われ韓国中が震撼。我々は全146ページに及ぶ裁判記録を入手。指一本触れずに夫を殺したガスライティングによる洗脳殺人、注目の判決とは。何ができたというんですか。事実は小説よりきなりです。韓流ドラマどころじゃないです。どんなドロドロした韓流ドラマ見てる方もこれ多分映画化されます。超えてます。2点3点、あと色がもう ドロドロ変わっていく事件ありますけれども、どれよりこんな悪い人おるかっていう、これもぜひ見ていただきたい。いや知らなかったです、知らなかったですけど、私もその韓国ドラマいくつか見たことありますけれど、ものすごい展開で、でこれがその本当にあった事件なんだって思ったらもう鳥肌止まんなかったですね。衝撃の結末は10日夜8時50分放送の極限ミステリーで。恐ろしい。ときめく時を TBS。